スタート。第3コーナーのカーブの地点からスタートいたしました第66回天皇賞であります。さて1頭落馬いたしました。これは王者でしょうか。早くも1頭落馬が出ております。さて先頭はパッシングゴールが取りました。パッシングゴールが先頭で3馬身ぐらいリード。続いて2番手三世ドロンが続きます。3番手に早くも6番の葛西港がつけました。葛西港が3番手であります。それから桜雲林が外、内にキームスリミーが続きます。さらに紅葉、そしてコンチネンタル、菊のハッピー、タマホーク、この辺が中段であります。ブンブン飛ばしていきます。先頭パッシングゴール、早くも10馬身ぐらいの間隔をつけまして、今正面スタンド前に入ってまいりました。これから最初の400の標識に差し掛かるところであります。先頭パッシングゴールであります。坂下から一気に駆け上っていきます。2番手に続きますのは三世ソロン、そして3番手に今ずっと外の方から8番手1頭上がっていきました。これは菊のハッピーであります。菊のハッピーが3番手、そしてその後方におりますのが内に1番の紅葉、そして真ん中におりますのがこれがキームスリミーであります。キームスリミーをマークするようにいたしましてタマホークが続きます。その前にいるのが葛西港。さて今先頭を行きますパッシングゴールは早くも第1コーナーのカーブ、続いて三世ソロン2番手、3番手菊のハッピー、そして紅葉、葛西港、桜オンリー、キームスリミー、オンワードガイ、タマホーク、コンチネンタル、こういう馬順で続きます。その後方にいるのが東証ピット、1頭落馬がいます。現在最高峰から行っているのが茅沼タイム、その前にいるのが全末であります。王者は落馬いたしました。さて依然としてまだ10馬身がたっぷりリードを取りまして、先頭を行きますパッシングゴール、快調に飛ばしていきます。2番手ここで菊のハッピーが上がっていきました。菊のハッピーが2番手、3番手紅葉、4番手が三世ソロン、その後方葛西港、それから桜雲林の外からキームスリミー、そしてオンワードガイが続き、そしてオンワードガイの後ろにおりますのがタマホークであります。まだ逃げております。9馬身はたっぷり間隔があります。先頭パッシングゴールであります。パッシングゴールがぐんぐんといきます。そして2番手菊のハッピーが上がっていきました。3番手葛西港であります。葛西港の後方から行くのはキームスリミー4番手、それからオンワードガイ、そして三世ソロンが下がってタマホークはちょっと交代いたしました。タマホークは後方グループであります。さて第3コーナーのカーブにこれから差し掛かります。まだ間隔は10馬身あります。10馬身たっぷりあります。今ゴールまで 1000m の標識に差し掛かりました。パッシングゴールが 1000m の標識を通過いたします。そして葛西港が完全に2番手に上がった。キューハッピー3番手、そしてその外の方からキームスリミーとオンワードガイが行きます。さらにヤマニングウェーブがその後方、そしてタマホークはちょっと遅れたような格好になりました。3、4コーナー中間地点欅の向こう側を通ります。先頭快調に飛ばしていきますのがこれが3番枠のパッシングゴール。その差はだいぶ詰まってまいりました。しかしまだ6馬身あります。今600m の標識を通過、パッシングゴール逃げ切れなるか。さあ第4コーナーのカーブを切ります。先頭はパッシングゴールであります。4コーナーカーブを切って直線に入りました。パッシングゴール先頭、そして2番手に葛西港が上がってくる。キームスリミーが3番手、後ろに三世ソロンが頑張る。そして外の方からやってくるのはこれは7番手ヤマニングウェーブ。さあ差がほとんどなくなりました。あと 300m ぐらい。先頭はまだそれでもパッシングゴール、葛西港でした。葛西港ですか。キームスリミーが来る。キームスリミー、葛西港が先頭になった。葛西港先頭、そしてヤマニングウェーブ、ヤマニングウェーブの大津があった。ヤマニングウェーブが先頭になった。そしてキームスリミーと葛西港、まだ伸びた。パッシングゴールまで伸びた。先頭はヤマニングウェーブ、先頭ヤマニングウェーブ、ヤマニングウェーブ、そして3番バックのパッシングゴール。この2頭はほとんど同時です。外ヤマニングウェーブ、内パッシングゴール、その後からキームスリミーと葛西港。最後完全にヤマニングウェーブがかわしたと思ったその瞬間、また内から差し返しましたパッシングゴール。これはちょっと感覚がありました。どちらだか分かりません。